あの方が。私はあの方の剣、あの方の敵は全て私が倒す。戦乱の世に現れた豊臣軍、強大な軍事力を誇る新勢力の台頭によって各軍の力関係は均衡し、一時的に戦は鳴りを潜めていた。しかしこの均衡を破り、上杉領への侵攻を企んだのは本願寺総本山をまとめる本願寺賢女であった。謙信はこれを阻止するべく本願寺へと歩を進めたのであった。本願寺賢女、許さない。本願寺の侵略。客が来たぞ。寝床は仏まで十分じゃ。許せない。貴様のような強欲な男が聖霊な天心様の領地に攻め入るなど。アホ、通連で飯が食えるか。聖霊ならどこぞの寺で十分じゃ。ここは本願寺総本山であります。その力、頼りにしていますね。賢女様、いつもより大盤振る舞いであります。次に死にたい奴、前に出てこい。道を開け、我らが大将のお通りを。拙僧は小金持ちである。
突然の宣戦布告許しまじ一応来福の兆しである。一度の邪魔をする限り我ら戦うであります。なかなか手ごわき敵ですね。すべてをこのカスラにお任せください。なんとこのデタラメな暴れっぷり。ケンニャ、この方々を倒すのでありますね。よう鍛えておるわい。さらに鍛えるであります。手塩にかけて育てた筋肉一の隊隊長が私のもとに攻め入るとは、本願寺殿、よくに目がくらんだか。財力がもろういうのは世の習い。当然なことをしたまでじゃ。私は決して負けない。賢女様に金魚がうねりを上げているであります。その強さ
一日何回腹筋したでありますか。何して腹筋一万回始め。拙僧が本願寺賢女で、ああこの世に帰るものはない。ぐわあああ、本願寺賢女覚悟。拙僧がこの世を金一色に塗ってやるのだ。上杉龍馬のその第一歩じゃ。貧乏人よ、拝むがよい。神をも取れるこの筋肉。よ、よるな、見苦しい。まあ、この美しさがわからぬか。あのれ、拙僧の名を言うてみよう。やはり世の中筋力、筋力かれじゃ、かれじゃ、ほれ、拾え、かれじゃ、かれだ、筋力様、やめて。拙僧は誰だ、言うてみろ。強き心も金の光もかなわぬ。ピシャモンテイオ、ケンシー様、我本願寺卑怯だ。これは俺の金だ、誰にも渡せねえ。お前ながら御仏の名を口にするか。私が許しておきません。上杉め、貧乏人が生言うな。これで田舎の母ちゃんに薬が足りる。よっしゃ、雑巾がけ100億。すぐにあの世に送ってやる。それまで念仏でも唱えているのだ。アホ、拙僧は念仏など知らん。あらか金でも数えていろ。俺、金の風呂に入るのが夢だったんだ。貴様の代わりなどいつでも買えるわい。上杉もそのつもりよ。嘘だ、そんなこ
と。拙僧が本願寺天女で。私があの方の力に。修了、修理費、通行料。金の使いところ、見やが。この命はあの方のもの。